ゴングパフォーマーとライフコーチとして活動させていただいております町田雅子と申します。どうぞよろしくお願いします。雅子さんはなんかコーチングかコーチング講座に来ていただいたのが一番最初だったので、もう結構長いですよね。そうなんです。振り返ってみたら丸2年前なんですけれども、一番最初は、ね、あの未来デザイン講座、ノート術講座ですね、うんうんうん。はい。ちょうど2年前ですよね。2021年の3月ぐらいに知り合いの方にコーチングっていうのがあるよって教えてもらって、で、あ、自分は全然自分に向き合ってなかったなっていうのに気がついたんですよね。で、そこから本当にいろいろセミナーを受けたり、キャリアコンサルティングを受けたりとかするようになる中で、ゆりさんの、あの、ポッドキャストに出会い、ポッドキャストも1から、エピソード1から全部聞いて、で、今日これあれなんですよ。そのメモがね、出てきたんですけど、これ全部メモ取ってるんですよ。このエピソード、見えないと思うんですけど、わかります？これエピソード1、エピソード2、エピソード3って、これをしばらく全部メモ取りながら、エピソード70ぐらいまではメモ取ってやってたんじゃないかな。うん。74まで、あ、77まで書いてあります。はい。で、その後何でしたっけ？コーチングスクール。そうですね。ノート術の後にコーチング講座を受けたんです。で、それは、その、今は多分ちょっと違うと思うんですけど、当時はゆりさんとのマンツーマンのコーチングセッションが込みの講座で、ゆりさんのまあセッション受けてみたいっていうのが一つと、あとまあ自分でもコーチング学んでみたいっていう、その二つが、あの、両方とも含まれている講座だったので、もう迷わず選びましたね。やってみていかがでしたか？この時ってな、2期かな？ 2 期生に当たるのかな？はい。で、あの、やっぱりゆりさんってすごくいろんなところで学ばれているので、そのゆりさんが学んだことをこうギュッとこう濃縮して、コンパクトに、あの、まとめて教えていただけるので、本当にこう濃厚な講座だなっていうのは毎回毎回感じてました。でも一方で、その、コンセプトを知るっていうのと、それがこう腑に落ちて、自分がこう、実践できるって全く別物じゃないですか。だから当時の私にとってはそのコンセプトは理解できたけれども、腑に落ちるか腑に落ちないかの手前ぐらいでしたね、うんうんうん、でも講座終わって少しずつ、ああこういうことなのかって今ぐらいになって、だんだんじわじわと体感できるようになってきた、うん、そういうような感じですね。本当にその、こう、少しずつ噛んで噛んで、こう、味わってる、今も味わっている感じではあります。やっぱ、投影の概念とか、最初、ポカーンとしてて、言われて、頭ではわかるけど、じゃあ、自分の意識がどう投影されて、何を考え、私は何を見てるのかとか、しばらくわからなかった。でも、投影が少しわかるようになって、あ、やっぱり、こう、コーチングができる。誰かに提供できるようになるためには大前提として、やっぱり自分が何を考えているかって、うん、自分をこうセルフコーチングできているっていうのがすごく大事、うん、っていうのもすごくよくわかるし、でやっぱりセルフコーチングできるっていうことは、別にコーチングを提供しなくても自分のこう日常生活でこうすごく活かされるスキル、その家族関係もそうだし、仕事関係もそうだし、なのでこうコーチにならなくても、やっぱコーチングのスキルってこう人生全般にとても役立つものだなっていうのは、うん、今も実感してます。すごいコミュニケーションスキルでもありますよね、うん、それは良かったです。はい、コーチングを広めたいみたいな。わかります。だから私もやっぱりまだまだ勉強不足な部分あるので、もっと学んで、はい、行きたいなっていう気持ちはあります。いいですね。うん、じゃあ、その後にインスパイアライフクリエイターを受講された。あ、同時進行だったのかな？そうなんですよ。同時進行で受けていたんですよね。うん、はい。で、その理由は2つあって、そのコーチング講座を受ける中で、やはりゆりさんが直感とつながるっていうことをよくおっしゃるので、で、直感って何っていう、私は本当全然、もともとこう、鋭い直感をお持ちの方もいらっしゃると思うんですけど、私はその対極にあったので、ちょっと直感についてもっと知りたいなっていうのが一つ
と、あとは、そのゆりさんが他の方をコーチングしているところを見て勉強したいって思っていたので、なので、グループコーチングセッションをがあるっていうインスパイアドライフクリエイターだと、その面でも勉強になるかなって思ったっていうのが、まあ、きっかけではありました。じゃあ、受けてみて、実際にはどうだったんですか？あ、でも、受けてみて、実際には、もちろん、周りの方の変化を見て感動して、あ、やっぱり人間ってこんなに変わるんだなっていうのを、たくさん、一緒に、なんていうんですか、伴走させていただいたのはすごくプラスになったと思うんですけれども、でもそれ以上にやっぱり自分のことをすごく深く振り返ることができるいいプログラムだったなって思います。はい、で今なんか何が一番インパクトがあったかなって思い出してたんですけれども、まあ、いくつかあるんですけど、自分にとってあーって気づきになったのは、やっぱりいろいろワークをやりながら自分と向き合う中で出てきた自分にとってのキーワードが頑張るっていう言葉だったんですよね。頑張らなきゃって常に自分に言い聞かせていて、でも頑張らなきゃってハフトゥーだとすごく苦しいじゃないですか。だから頑張らなくていいよっていうことも自分に対して言っていたんだけれども、それでも苦しかったんですよね。頑張らなきゃだと苦しい、頑張らなくていいでも苦しい、何なんだろうっていうのをワークを通していろいろ向き合っている中で、突然ふっと降りてきたのは、あ、そうかと、頑張らなくていいって言う前に、あなたは自分は頑張ってきたねっていう、その自分の頑張りを認めて、自分で自分を認めてあげてなかったからなんだ、だから苦しかったんだっていうのに気がついて、なんか言ってみたら当たり前のことなんですけど、でも多分ゆりさんもよくおっしゃると思うんですけど、それを自分で気がつくからすごくインパクトがあるというか、そうですよね。なんかふっと視点が変わったってことですよね。そうですね、はい、だからふっとすごくそれで楽になった、自分で自分の鎖をぐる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 巻いて苦しめてたんだなっていうのに気がついた瞬間だったと思います。なんか前すごい学校の先生で結構硬いお仕事じゃないですか。はい。はい、その旦那さんとかは どういう感じで受け止めてらっしゃるんですか？最近すごく私が楽しそうにしているので、雅子がすごい変わったねっていうのに、もうそれに喜んでくれていて、なのでゴングも温かく見守ってくれている感じですね、ゴングの活動を。はい、もう本当に寝込んで塞ぎがちだったあの頃と比べると激変したねっていう。なんかすごい激変してますよね、人生。激変しましたね、このゴングに出会ってるとは思っていなかったのでびっくりですね。ありがとうございます。はい、今日は雅子さんどうもありがとうございました。こちらこそありがとうございました。はい、皆様はじめまして、こんにちは。コーチ兼アドバイザーをしていますともと言います。私は愛知県名古屋市に住んでまして、普段は会社員をしているんですけれども、コーチアドバイザーの仕事もしております。今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。私のコーチングスクールに来ていただいたんですけど、何かそのきっかけとかがあったんですか？はい、その自分で今後どうしようって考えているときに、ポッドキャストをいろいろ検索して聞いていたらゆりさんがヒットして、でなんか私もコーチングだけじゃなくって、その心理学的なこととか、あと結構私もスピリチュアル系もすごく信じているというか思っているので、そういったことが、ゆりさんすごいと思って、で、ゆりさんってなんか本当に知識がもう本当にもう知識デパート、コーチングデパートみたいな、なんか本当に豊富なのがすごいなと思って、で、やっぱり他のコーチの方となんか違うんだなっていうのは思って、それでちょっと、はい、ポッドキャストを聞くようになって、で、聞いてるうちにどんどんなんか、吸い込まれていたというか、はい、でコーチも最初ちゃんと1対1のコーチっていうコーチングっていうのは体験がなかったので、ちょっとじゃあ1回コーチやってもらおうと思って体験セッションに応募したのがきっかけですね。はい、多分なんか私ちょっとさっきの高校時代の話を聞いて同じ匂いがするって思ったんですけど
なんか、私もすごい、聖書とかコーランとかを読んだんですよ、図書館で。で、あとなんかすごい、こう、心理的な面から分析するのがすごい好きだったので、ドイツの教科書とか、ロシアの教科書とか、なんかいろんな国の教科書が翻訳されてたんですけど、そのなんか各国の歴史教科書とかを読むのがすごい好きで、気が合いそうじゃない、高校の時に違ってたら。本当ですよね。なんか多分自分はその時はすごいおかしいの、ちょっと変わった子って思うんで、読んでる人いないし、なんで私はこんな小難しいこと考えてるんだろう。遠く離れた地にいたみたいな感じで。なんかいろいろやっぱなんか知りたいし、なんか自分の中でもその考えてることが、これって正しいのかなって思うと、それをなんか追求したくなるっていうので、もう読んでましたね、いろんな本を。そうなんですね。じゃあ実際コーチングを学んでみてどう思いましたか？ですね、コーチングを学んでみて、なんかまずは、なんか安心、スペースというか、なんか、あんまり、なんていうんですかね、周りにそのコーチングをしている人がいなかったので、身近には。で、まあ、コーチングスクールの、メンバーもそうですし、なんかみんなが同じようなマインドを持っているので、なんかもう何でも話せる、なんか安心スペースのような気がして、まずそこで、なんか自分がふっとなんか肩の力が抜けれたっていう思いがあって、でそうしてるうちに、なんかどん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 、なんか自分の内面もさらにまた、今まで見ていたはずなんですけども、それでもやっぱり気づけなかったことがあって、ゆりさんのコーチングを受けていく、まあ、中で、どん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 また自分も深掘りできて、ああ、そうだったんだ、ああ、そうだったんだっていう、なんか点と点がずっとつながって、小さい頃からのそのいろいろの、もんもんと悩んでいて、本を読み漁っていたことも、まあ、今につながっているんだなっていうのが分かって、すごくもう、今なんか本当に嬉しい気持ちですね。はい、はい、なんかこういうコーチになりたいみたいな、なんか理想形みたいなのありますか？ですね、もう何て言うんですかね、なんかみんな多分私もそうだったんですけど、なんかやらなきゃこうしなきゃって思うとすごい力が入ってしまうんですよね。でそうするともうその固いままで考えてるから、もう柔軟な考えもできないし、凝り固まったもう限られたところでしか答えが見つけられない。なのでまずは本当に肩の力を抜いて、もうとにかく楽に楽に自分らしく生きてほしい。みんながそうなれば、ね、平和な世の中になっていくのかなって思うので、そういったコミュニティを作れるような、まあリードをしていけるようなコーチになりたいなっていうふうに思います。なるほど、うん、そうなんですね。あ、でもなんかコミュニティっていうのも結構大きいキーポイントですね、じゃあ。そうですね、なんかやっぱり自分が幸せに生きるためには、まあ、自分の周りがそういった空間になっていれば自分も心地いいし、ですね、自分が心地いい状態でいると、まあ、周りにもその波動が伝わって、まあ、どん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 、まあ、嫌なことがなくなっていくっていうのは、まあ、普段もちょっと実感しているので、そういったこのコミュニティが広がればみんなが生きやすくなるのかなっていうふうに思っています。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。今日のゲストは埼玉で看取りステーションを運営されている栗山恵子さんです。アメリカにいらっしゃった頃に私のコーチング、はい、だからまだ全然看取りの身も出てきてないところです。はい。2021年ですよね。うんうん、はい。ゆりさんにお会いしたのが21年に帰ってきたので。はい。ビジネスのオンライングループで。そうそうですよね。はい。そうそうそう。はい。それでゆりさんのことを知って、で、あ、もう、あ、また鳥肌だった。鳥肌だった。あ、もう鳥肌だった。はい。今日はこの人にコンタクト取らなきゃ。なんかそういう直感ですかね。で、はい、コーチングすぐグループ入って、もうその時グループ1回目がもう終わっちゃった後だったんですね。で、途中でも大丈夫ですかそうですね。2回目くらいから、1回目は録画で見て、2回目から入れてもらって、はい、仲間に入れてもらって、はい。もう本当にブレイクスルー、これ、まさにブレイクスルーこれです。ゆりさん。そうなんですね。はい。なんか今までは、漠然と成功したいとか、なんか、そういうふうに言葉っていうか、自分の中でちゃんとこう定義されてなかったんですね。それが、1回目か2回目かの101のズームの時に、ゆりさんに、なんか、
恵子さんにとって成功とは何ですかみたいな、そういうのが質問されて、すっごく考えて、そしたら私にとって成功って名誉とかお金とかそういうのではなくて、必要とされている人のところで一緒にその時間を過ごすこと、その時間が一番自分にとってワクワクしてすごい最高な時間っていうのに気づいて、多分そういうのってうすうすは思ってたんでだと思うんですけれど、そういうふうに聞かれたことっていうのはなかったので、このコーチングの質問力ってすごい自分での中ですごく変わりました、そういう質問されて。コーチングを勉強しようと思って、そのしたことによって何か変わったこととかありましたか？はいはい、セルフコーチングが一番役に立ちますね。自分で解決できるようになりましたね。もう何かあったら、NLP というか、ポジションチェンジとか、すごく問題を自分と切り離して見れるようになったというのか、もっと高い位置で見れるようになったというか、もちろん、プログラミングから抜けるってことですね。悩みとか出てくるんです。人と接していたら絶対何かもあるんですけれど、なんですけれどそこで自分で回復できるようになりましたね。ゆりさんとかに会う前とかは本当に自分のことは嫌いだったんですけれど、そんな嫌いでもなくなりましたね。なんで嫌いだったんですか？なんかとっても昔に思いました。その時ゆりさんにもなんかすごい怒られたような気がしますけど。怒りました。自分のこと好きじゃない。自分のことが好きじゃない人、他の人が好きになるわけないよみたいな感じで言われて、そうだなって。そう、本当になんか自分がとっても無価値に思えたんですね。それで仕事してなかったっていうか、まあ仕事はしてますけど、本当は駐在の妻って仕事してはいけないって夫の会社から言われていたので、本当に年間いくらでしたっけ？もう、この少量の本当に決められた額とか、自分の自由がない中での仕事だったので、本当に自分が無価値に思えてましたね。あ、それを俯瞰してみることができるようになったっていうんですか？そうですね。今はとても楽しいですね。いいですね。楽しそうですよね。はい。じゃあ今モヤモヤして悩んでる人にアドバイスがあったら教えてください。はい、モヤモヤは私もありますし、もうどんな人にもあると思うんですけれど、もう死を前にした人でもあるんです。死んだらどうやって棺桶に入ろうかとか、本当にモヤモヤってなくなることはないと思うので、なんですけれど、何か自分が変われるチャンスというか、自分をアップデートできるチャンスというふうに捉えればいいんじゃないかなというふうに思います。何かモヤモヤする悩みがあるってことは、今の状況に満足してないから起こってくるものなので、それが起こってくるってことは、ラッキーっていうふうにプラスに考えればいいんじゃないかなと思います。もう答えは自分の中にあると思うので、ただ気づいてないだけなので、ちょっと質問を誰かにしてもらうとか、ゆりさんのコーチングを受けるとか。そうね。自分でなかなか質問できないですよね。そうなんです。分かってるつもりでも、人から言われたら、また違う答えというか、はっきりこう出てくるんですよね。不思議ですけれど。ありがとうございます。はい、じゃあ、けいこさん、今日は忙しい中、どうもありがとうございました。いや、ありがとうございました。今日のゲストは、小学校の先生の英語コーチとしてご活動されている、新原久子さんです。私のコーチングスクールに来てくださったんですけど、なんかコーチングを学ぼうって思ったきっかけとかがあったんですか？その頃なんだろう、私にできることってなんだろうって、誰も雇ってくれないし、自分で雇うために何ができるんだろうって、いろいろこう、CBA の中でその、マーケティングクラスの中で模索してるときに、トウコさんのなんか紹介文か何かでゆりさんのコーチングクラスのことがあったのかな、どこかで見て、で、一応
無料相談、もうその時はもう受けようって半分決心して無料相談受けてて、なんか、あ、コーチングってなんか私が本当にこう求めてることとかやりたいことにすごくぴったしかなって、私向きかなってすごく直感的に思って、で、コーチングクラスに入らせてもらったっていう感じだった。ああ、そうなんですね。じゃあ実際にコーチングを学んでみてどうですか？いやー、もう今まで私にはコーチングって必要ないし、縁がないと本当に傲慢にも思ってたんですけども、なんかこう、コーチングってうわーってこう目からポロンと取れたというか、可能性というか、で、私もゆりさんから受けながら勉強しながら、なんか本当に物の見方とか考え方がガラッと変えることができた。か、ああ、奇跡やわーと思って。だからもう夫に対してもっとこうしたい、こうしたい、もうなんでこの人はとか思ってたことが、あ、この人にはこの人なりにガチッと頑張ってて、いろんな理由があってって、なんかそれを受け入れることができて、だから本当に人を見るときにな、ゼロベースか、ニュートラベースというか、先入観を持たないで、こう見ることができるようになって、で、こう、つい先入観が入って、いやいや、ニュートラ、ニュートラって自分に活かせるときに、あ、そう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 と思って、だから、え、この人、なんでこんな人なのっていう人を見る目が全然、こう本当にこう、なんだろう、キャンパスの真っ白なところから入れるというか、かそれはもう本当にもうコーチングの力ってすごいんだって思うの。感動しました。え、じゃあそれはご家族との関係とかも変わったってことですか？もうすごく、向こうは変わらないで私が変わっただけなんですけど、それで、娘にはいろんなことを話して、夫のことを愚痴ると、お母さん、コーチング、コーチング。はい。面白い。それはでもどういうふうに変わったと思いますか？何が変わったと思いますか？多分私の、なんだろう、ものの、本当にこう捉え方とか、見方が変わったっていうんですかね。今までこう、もうこの人はこんな人だからこうに違いないとかって、もう自分でこうレッテルを貼って、でもうこの人苦手やわと思ってこう避ける人は避けてたみたいなところがあったんですけど、それがなくなってこう苦手意識をあまり持たなくなってきたんですよね。で、誰とでも本当にこう初めてとか、なんだ、まっさらの状態で今まで持ってた先入観をきれいに捨てて見ることができるようになったのは、なんか私にとってはもう奇跡でした。あ、そうなんですね。それはすごい、うん、嬉しいですね。なんか私も最近思うんですけど、人とのつながりってすっごい大事なんですけど、うんうん、ただつながってればいいんじゃなくて、なんか本当に深いところで人とつながれるっていうのがすごい人生を豊かにする、なんか一つの、なんだろう、重要な要素かなと思って、それは誰にでも必要なことなんですけど、結構みんな武装してたり、自分の中で、まあ思い込みって武装だから。あ、そっか。なるほどですね、うん、武装ですよね。で、こう自分も知られてないから自分もこう鎧とか兜とかしっかりつけてるし、うん、で相手もお互いにつけてるから、もう本当に差し合うしかないみたいなところですよね、うん、そうですよね。でもなんか人をちゃんとこうニュートラルに、先ほど言ったみたいに人として見れるようになったら、すごい一つ一つの人とのつながりとかが濃くなっていきますよね。全然、だから会議の中で意見聞いて、またあの人あんなこと言ってるわ、もうこの人いつもこんなんだもんって前は思ってたんですけど、最近はなんか全然、あ、なんか結構こうポジティブにそれ受け入れることができるようになって、あ、私ってすごいって、なんか自分でなんかこう感動したりしてるんですけど、だから本当にこうその人が言わんとしてることを先入観なしにこうなんか受け止めることができるようになったというのはすごいなと思って感動してます。そうですね、それすごい大事ですよね。それがお仕事にも生かされていきますよね。そしたら、今モヤモヤして悩んでる人に何かアドバイスがあったら教えていただけますか？モヤモヤして悩んでる人がいたら、もうモヤモヤしてても前に進まないので、こっちかなと思ったら直感的にそっちに一歩踏み出して、あ、違ったと思ったらまた別の方向に行けばいいので、悩むのも大切だけど、悩む
よりもまず一歩踏み出すことが大切だと感じます。私もずっとそれをやってきて、もうダメだったらこっち、ダメだったらこっちってこうしながら、自分自身の本当のこう姿とかを見つけてこれたかなと思ってて、また本当に必要だったら、音のコーチングとか、やっぱりその、なんだろう、投資することもね、なんかすごい大事だなと。私もこのコーチングに、まあ投資って言ったら変ですけど、投資させていただいて、その、本当にその価値がもう、何倍にもなって私に返ってきたなぁと感じてるので、もう値段の問題じゃないなぁと思いました。踏み出す時のこっちやってみようかなっていうのは何かこう指針とかがあるんですか？私の場合直感的ですね。これかもみたいな感じです。うん、これかも、あ、違ったらじゃあこっちとかいう感じかな。私はそんな風で、うん、とにかく足を踏み出せばどこかに気づくのでそうですね、うん、それ私の主義です足を踏み出せばどこかに気づくありがとうございます、はい、ありがとうございます、ね、ありがとうございました。なんか嬉しかったです。ありがとうございました